はい、アッサラーマレイクムということで、こちらはウズベキスタンサマルカンドのレギスタン広場におります。で、これをね、見にですね、はるばるね、ウズベキスタンまで来ております。もう子供の頃からの憧れでございます。で、こちら夜ですね、9時ぐらいからライトアップがあるので、ここでね、猛烈ダッシュして帰れる、徒歩5分のお宿をご紹介したいと思います。こちらはブッキング .com で見つけました、ホテルジャスミナですね。で、まあちょっとね、まあすごいお安いかったらそうでもないんですけど、とっても快適でございます。あとですね、夜ね、もうね、猛烈ダッシュ、まあ、3分でね、走れば3分で帰れますんで、あの、一人旅には最適なお宿となっております。で、朝からめちゃくちゃ豪華にね、あの、果物とかも出してくれて、こんだけじゃないんですよ、実はものすごいもりもりのご飯を出してくれまして、あの、お腹パンパンで、あの、観光にね、出かけることができますんで、ぜひおすすめです。で、今ですね、こちらの、ホテルジャスミナさんから近いですね、シャシリク会場と私が名付けましたシャシリク N1 というところに向かっておりますが、ちょっと道間違えちゃって、これね、あの、登っちゃダメなんですよね。道を下ってくださいね。で、あの、今右手に見えてました、なんかね、バラックみたいなね、あれがね、あの、なんていうの、レギスタン広場の近くにあるっていうのが結構衝撃だったですけど、はい、シャシリク N1 でいいのか、まあいいですね。はい、時間は6時ぐらいかな、誰もいないです。熱々の6月でございます。はい、なんかね、シャシリク会場とかね、客ほとんど誰もいないんですけどね、どっちかっていうとゴルフ打ちっぱなしみたいな感じなんですけど、はい、あの、お店の方はとっても親切です。で、あの、このようにですね、あの、左手、これがね、実はクーラーが効いてるんで、もうこっちに突進してるんですけれども、はい、見てください。はい、シャシリクちゃんはね、ちゃんと入ってるんでね、これで見て、あの、頼めばいいんで、言葉がね、分かんなくても大丈夫です。で、あと多少の英語はね、通じたんで、あの、大丈夫です。まあ、とにかく親切だった。で、あの、他のメニューもあったので、なんか他のもの食べたい方はですね、そちらをご注文ください。そしてね、このクーラーでね、冷え冷えにね、あの、冷えたお部屋でね、あの、ビールをいただきたいと思います。でね、ウズベキスタンの音楽を聴きながらね、あの、大体なんかこれなんか割とありがちっていうかね、曲流れてるんですけど、これはね、すごい楽しい時間ですね。で、なんかね、向こうのでね、女子会みたいなね、マダム会っていうんですか、あの、開催されておりました。楽しげでした。そしてね、外を見ますと、どう考えたってゴルフの打ちっぱなしに見えちゃう。そしてね、なんか結婚式、わかんないけどね、それぐらいやれそうな、なんかパーティー会場って感じですよね。まあ気温は多分35度ぐらいはあるかなと思います。はい、こちらお野菜焼いたやつ、焼く前だね、これね、めちゃくちゃ美味しかった。そしてこちらがですね、まあね、なんかお肉と野菜とビールパン、これでだいたいね、1000円ぐらいしちゃうかな、7万スムはしちゃうと思う。なんかね、今ね、ウズベキスタンね、そんなに安くないですね。だいたい1食、まあ、ビールつけちゃうと1000円はしちゃいます。はい、夜になったらですね、こんな素敵なライトアップされておりました。キラッキラでございます。素敵ね。ここね、あの、Google マップでね、検索して見つけたんですよ。最も近いね、宿から近かったんで、あの、 4.2 を叩き出しておりましたんで、結構ね、いいと思いますよ。そして、あのね、ちょっとこの、ね、道路をね、渡るのがね、若干怖いんですけどね、あの、ね、車がね、止まってくれないのよね、ちょっぴり怖いんですけど、まあ、それさえ乗り切れれば。はい、見て、ね、外でね、焼いてるのね、結構ね、外で焼く、あ、まあ、当たり前だよね、あの、煙がね、ボンボコ出ちゃうから、あの、割と外で焼けがちなんですけれども、まあ、煙を出してですね、あ、見ていいよって、ありがとうね、ありがとう。ね、なんか、匂いでね、我々を誘うっていう魂胆ですね。でもね、あの、他の店でも見たんだけどさ、結構これ暑いんだよね。だから、お疲れでございますって感じ。ありがとうね、焼いてくれて。はい、キラッキラのですね、あの、お店を後にして、いよいよ、あの、メインイベントのですね、あの、ライトアップの方に向かっていきたいと思います。はい、ではこちらはですね、もういよいよレギスタン広場のそばまでやってまいりました。すいませんが、ここからはですね、ちょっと歩いてる様子をご覧くださいませ。見てくださいな、この美しさで。あのですね、詳しくはですね、次回のビデオになっちゃうんですけれども、あの、実はですね、この建物ね、めちゃくちゃでかかったんですよ。縦がね、高さだけでもね、30メーターぐらいあるんです。あ、それでね、宿はですね、あの、このレギスタン広場に向かってですね、左手の方角、まあ約徒歩5分、走って3分って感じですね。
で、結構ね、明るくて安全なので、まあ、一人でね、女性が一人で行ってもね、まあ、結論としてはね、大丈夫だったです。大丈夫なんですけども、まあまあ気をつけた方がいいはいいんですけど、とにかくね、でっかいのよ。だから、もうびっくりしたね。当たり前なんだけどさ、画面で見てたら、そんなに大きいと思わなかったの。当たり前。だけど、行ったらね、やっぱでかかったね。これが一番の衝撃です。そしてね、光も綺麗なの。で、なんかね、ちょっとね、どぎつい色、色にね、割と映りがち、映像では映りがちなんですけども、それはやっぱね、デジタルのなせる技っていうのかな。だから、デジタルだとね、色がね、すごいね、濃く出ちゃうんだけど、実際はね、もうちょっとソフトな色になっております。はい、そしてご覧ください。こちらはですね、9時前なんですけども、スタンバっております。皆様でございます。で、お子様がね、めちゃくちゃおります。ちょっとわかるかな、わかんないか、わかるかわかんないんですけども、まあ、9時、10時ぐらいだと全然ね、子供が走り回っております。これに一番驚きました。で、こちらですね、こっから見るとね、なんとね、この光のスペクタクルはですね、無料で見られます。で、これはね、夏だったんで、まあ、9時スタートだったんですけど、冬はちょっと知らない、わかんないんですけども、だいたい1時間ほどね、ありまして、ここでね、無料で楽しめるんで、まあ、私ははっきり言って毎日のように行っておりましたけども、結構楽しいですね。で、次回はですね、この、まあ、ライトアップの様子とですね、まあ、多分その次になっちゃうかもなんですけども、どの位置で見たらベストポジションかっていうのもね、検証したいと思っておりますので、そちらもお楽しみください。では、次回お待ちしております。ありがとうございました。